私は心の未来研究センターに所属しており、センターではさまざまな角度から心についての研究が行われています。今私の研究室で行われているプロジェクトは、地域の人の幸福をどういうふうに測定するか、企業で働く人たちのやりがいと幸福、あるいは感動を感じた時にはどのようなことが起こるか、日本のリーダーとアメリカのリーダーにはどのような違いがあるかといったようなものです。実際に地域や企業を訪問して聞き取り調査を行うことなどもあります。このように研究テーマ自体はとても柔らかいものが多いのですが、実際の研究の方法は質問調査を実施してたくさんのデータを統計的に分析したり、画像や映像を見てもらった時の脳の活動なんかを測定したりしていまして、文系と理系のちょうど中間的な立場で研究が進められています。こうして得られたデータから見えてきたことを解釈し、地域や企業などの一般社会の中にお伝えしています。研究室にはさまざまな地域出身の留学生や海外からの研究滞在者が多くおり、英語と日本語の両方が飛び交うインターナショナルな環境です。